ほう。いやちょうどね、今メンバーのケンさんがね、弾き語りで生放送やってるということで、いいタイミングになるのでね、ちょっと一つ動画を撮ろうかなと思って今ね、撮影を始めました。というわけでですね、皆さん YouTube 生放送見たりしますでしょうか？ MK2 のね、チャンネルでも週に2回ぐらい放送してますが、今回はね、そんな生放送のチャットについてご紹介したいなと思います。なんとですね、このチャット欄であるコマンドを入力すると面白いのができるということなので、ね、ちょっとそれをねチャレンジしてみようかなと思います。はい、今ねちょうどケンさんが生放送やってるので、そのタイミングでね自分がコメントで参加しようかなと思いますが、コマンド入力すると YouTube のねロゴマークが出るっていうのがあるんですよ。皆さん結構ね知ってる方もいるかもしれないですが、意外とね分からない方もいると思うので、ちょっとねこれを機会に紹介したいなと思います。さあ実際のコマンドなんですけども、コロンを押して YT って入力すると自動でパソコンの場合は出てくるんですよ、あの YouTube のねロゴマーク。これでコマンド入力で、ロゴマークの絵文字がね出せるということでございます。他にもね実はコマンドあったりするのかもしれないですけど、とりあえずね YT ってやると YouTube のロゴマーク、あとは YTG ってやると YouTube ゲーミングのねハートマークが出るということなので、ちょっとねこれを実際に入力してみようかなと思います。はい、こんな感じで YouTube のロゴマークが出てきました。次コロン YTG やってみましょう。そうするとこんな感じでね YouTube ゲーミングのマークが出ました。というわけでね、これやりすぎるとね嵐になっちゃうかもしれないですけど、いいタイミングでねこういうハートマークだったり YouTube のマークを送ったら、ちょっとね配信する側もね面白いなって思ってくれる方もいるかもしれないので、ぜひねよかったら試してみてください。というわけでね、今回は YouTube の生放送チャットのコマンド裏技についてご紹介いたしました。というわけでどうもお待ちでした。動画見ていただきありがとうございます。概要欄の中から他の動画もぜひご覧ください。チャンネル登録お願いします。ゲーム実況もやってますので、そちらもぜひ。それではまたお会いしましょう。バイバイ。